どうも皆さんこんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回はですね、新パックにて登場した、めっちゃなんか誰も触れないけどなんか結構強いモンスターっていうのがいるんですよ。本日の主役をご紹介いたしましょう。指定のアラクネさんです。クモ男男か女か分かんない、女かなこれ、胸膨らんでるかこれ、あ女だ多分これ、クモ女や、でこの指定のアラクネっていうモンスターが結構強いんですよ。これなんか漫画版だかなんだかのモンスターらしいんですけども、地底のアラクネさん効果説明していきます。あ、そもそも出し方ですね、かなり難しいです。闇属性チューナープラスチューナー以外の昆虫属モンスターっていうなんかもうガチガチで縛られている。だから汎用では全くございません。専用デッキを作んないと出せません。ただしね、効果が強いでしょ。このカードが攻撃する場合、アンティグギア化します。相手はダメージステップ終了時まで魔法トラップカード発動できないというアンティギア化します。で1ターンに1度相手のフィールドの表側表示モンスターをパクって装備しますと。これが要するに、まあ、サクリファイスみたいな感じで、まあ、サクリファイスっていうか裏側無理だからあれだね、The Atmosphere の効果と同じだね。でこのカードが戦闘によって破壊される場合、代わりにこの効果で装備したモンスターを破壊できる。つまり戦闘破壊耐性1回あると。で2400で攻撃するときアンティギア、結構強くないですか。結構強いですよねこれね。で今回はこいつを出していく、まあ、どうやって出していくかと、まあ、こういったモンスターも結構出るんだけども、どうやって出していくか、昆虫族と闇属性チューナー出なければいけないので結構工夫が必要です、デッキ組むのにね。でまあいろいろネオスフュージョンとかそういうので強化蘇生とかなんか入れてなんかやるのも全然いいんだけど、今日はですね昆虫族がっつり昆虫族にして何がしたいかっていうと、こいつ戦闘で一回破壊されないじゃないですか。でも効果破壊に弱いんですよ、めちゃくちゃ。効果破壊を昆虫族がされなくなるモンスターっていうのがいて、それがこれなんですよ。究極変異体エンセクトクイーン、めっちゃ強いんですよね効果。やっぱりこいつ他に昆虫族が、こいつ以外のね、昆虫族がいる場合、自分のフィールドの昆虫族が全員相手の効果の対象にならないし、効果で破壊されない。つまり効果も効かなければ、まあエネコンとかも効かなければ、まあ、本当に強いんですよこいつ出てきたら。でまあ打点もそこそこ高いし、でこれをこいつの横に並べると、こいつが戦闘でも効果でも破壊できないっていう、めっちゃ強くなるんですよね。もう究極完全体地底のアラクネになるんですよ。これがやりたい。で、まあ、どうやってやっていくか、まあ、要はフィールドにまず昆虫族と、闇属性チューナーを並べた上で、シンクロした上でこれを出せればいいわけですね。だから結局やっぱ一番の展開だとしてはこれですね、一族の結集、これ手札からも墓地からでも出せるんで、こいつをね、まあ、もちろんチューナーとかこのチューナーじゃないやモンスターとかも展開として出せるんで、まあ、これがやっぱり一番強いです展開だとしては。ほんで、2と4の軸にしてるんですけど、昆虫族と闇属性チューナーを並べる方法は、このドラゴンフライ、まずドラゴンフライ、これは何かっていうと耐久できるんですよ。リクルーター戦闘で破壊されるとデッキから攻撃力が1500以下の風属性モンスターを特殊感なんで、ドラゴンフライはドラゴンフライを呼び出せる。つまりまあ、盤面が維持できる。だからまあ開始で昆虫族が残ってることが多い。でこれがね、サウンドモーリア、ドラムス、これ風属性モンスターなんですよ。だからこれが出せるんですけど、これがレベル2のチューナーで、こいつね属性変えられるんですよ。だから闇属性になれるんです、闇属性チューナーに。なんで風属性だけど闇属性なんで実質だから、これは結構強い、こっから呼んでくるっていう意味で。であとは、インフェルニティピートル、これはなんでかっていうと、このね黄金質でレゾナンスインセクト、これ除外されると、こいつが除外された場合にデッキからこいつ以外の昆虫族が墓地を送るっていう効果がついてるんで、これで昆虫族のレベル2チューナーを墓地に送ってこれを蘇生するっていう動きですね。基本的にはそんな感じで、6を作っていくと。だからまあ割と噛み合ってるかなという効果は思いますね。であとはこいつがフィールドから墓地を送られるとレベル5以上の昆虫族を手札に加えるとかできるから、これとかあとまあこれとかねも持ってこれると。でこれでまたこれ除外したら、こいつ持ってきたりとかできるし、墓地を送ったりもできるし、こういうモンスターたちは。で、まあ、そういった、まあ、ギミックが大元になっていて、で、あとは、金底とかの対策をすればいいんですよ。金底結構辛いんで、まあ、金底対策として、禁じられた清掃。まあ、これはまあ、相手のなんかアレイサーに使ったもできるし、ね、結構、まあ、強い防御だとして採用してるのと、あと、アラクネの装備を外せる。
これ自分で装備外すことできないんで、あのサクリファイスとかと同じで、なんでこれですね、これ強いんですよ。巡る戦いで出してパクって、で相手から返しでなんか効果破壊とかされようもんならこいつで逃げるっていう、でさらに装備外れてるんで次のターンまたパクれるっていう、強いでしょ非常に。あ、そうなんですよ、これ1ターンに1ターンっていうか 1体に1個しか装備できないんですよ。だからはい、で打点不足は粉砕でカバー。早速地底の荒くねえ最強パクリングジャイアンデッキやっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあお相手の方、あ、髪型ぶっ飛んでる女ですね、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。フーマ OK、 いいでしょう。いやー、6部衆もなかなかいなくなりませんね知らないっていう新しき武士テーマが来たのにもかかわらず全くいなくなりませんね。そしてなかなか強いですよね、まだね。なんならやっぱりね、そのね、毎ターン1ターンに1回その魔法タップ止めるってダメなんですよ、基本的にね、基本的に。はい、二刀流ですか。二刀流もうやめろよマジで。もうシンクロテーマなんだから二刀流やめろって。絶対二刀流じゃねえこれ、クソゲーかよマジで。でも耐久するしかないんだよ俺は。なんかこの最強のドラゴンフライっていう最強の耐久モンスターでも耐久するしかない。あいつがしびれを切らし、なんか1体しか出さないパターンじゃなくて2体を出してくるパターンの時に隙を見て進行していくしかねえ。俺はデッキよりドラゴンフライを得しようかさあうぜえだろ。さあひたすらに耐久していくぜ。守備表示に変更してまだ耐久だ。さあ展開してこい、早く展開しろ。二刀流嫌なんだよ、もう早くしろ。横に出せモンスターを、横に出せ、頼む頼む出してくれ、頼む。このクソ女早く出せ、くっそー、くっそ、くっそか、二刀流じゃねえじゃねえか、クソが、クソ、クソ、クソ、二刀流ブラックガチでうぜえ、ガチでうぜえ、ガチでうぜえけど耐久できるわ一応。でこれ二刀流はもうないから、オッケー、全然いいよ1100台やったら。ドラゴンフライの効果でサウンドウォーリアドラムスを得しようか、しょら、オッケー。よしよしよし、もう二刀流はねえから、さすがにシンクロはできると信じない。ドロー、封印残しとけ、これは使えない。レゾナンスインセクト攻撃表示召喚はなんもない、よしオッケー、ナイス。こいつの、属性を闇属性に変更します。そして闇属性チューナーと昆虫族モンスターが俺のフィールド上には存在するぜ。闇と闇重なるしとき名誉の扉は開かれる、光なき世界へダークシンクロー、いでよ地底のアラクネー。そして地底のアラクネーの効果発動、相手のフィールド上のモンスターを1体パクっていく熱え、最強すぎ、この効果最強すぎ。ですね、カーブ1枚セットで、冷静になれ俺様、冷静になれ。まずは墓地の昆虫族モンスター2体をこのゲームから除外したことによってデビルドーザーだ、ロードローラーだ。そしてレゾナンスインセクトの効果発動を除外された場合、デッキより昆虫族モンスター1体を墓地に送ることができる。これは何でもいいが、こいつかな。そして殴っちゃいけないんですよね、二刀流だった場合マジで本当終わるんで。二刀流だった場合、もう二刀流を発動させなくすればいいんですよ皆さん、ご存知ですか。最強の昆虫族にはですね、昆虫を対象に取らせないっていう最強のモンスターがいるんですよ。さあ何かした一瞬アクションを起こすもん、まあ、そこはおいおいや、まあ、それはねする、それはする、アクションを起こそうとするしようとした瞬間に6部衆さん、墓地からさせ、OK、そこで、一族の結集の効果発動、フィールド上の昆虫族モンスターを指定し、俺は手札より昆虫族モンスター1体を特殊召喚できる、現れよ究極変異体インセクトクイーン。このモンスターが存在する場合、相手は自分のフィールド上の、俺のフィールド上の昆虫とかモンスターを効果の対象にできず、効果で破壊されることはない。つまり6番二刀流なんていうカスみたいなカードを使えないぜ、もう最強、超人無敵最強、これが俺様の、俺のプライド俺の魂、
貴様に見せてやる。リハンドのか、いいだろう。リハンドのはなんか手札とかなんかフィールドの6部集をなんか除外すると相手のカードを1枚除外するっていう効果を持ってるが、あの効果は対象に取る。つまり今除外できるのはこのてめえのモンスター6部集のなんか織田信長とかいう装備カードのみ。さあ来い、リハンドのよう。おーな、展開力すごいな。おいちょ、2もう、ま、ほんと毎ターン毎ターン2枚ドローするのやめえや。おー、リハンドの来た。リハンドの効果で6部集モンスター1体をこのゲームから除外することによって、いいだろう、効果対象取るな。オッケー、対象取る。オッケー、お前がお前の手でこのシーンとかいうクソダコモンスターを除外するんだな、ルカちゃんよ、クソ玉がよし、いいだろう。まあまあまあ、こいつは戦闘破壊されるかもしょうがない。ただこの2800っていう超絶最強モンスターをどうやって突破するのかな、ルカさん。今全員対象に取れません、ちなみにこのモンスター強すぎんか、無敵か、無敵すぎんか。まあまあ、そうするしかないよね、そうするしかないよね。で、まあ、二刀流も使えない。で、インセクトクイーンの効果は発動する必要性が皆無かな、これは。これ発動する必要性皆無ですね。で、どのカード？なるほど。カードを一番セット。あー、じゃあシンクロする必要ないな。これ来るんだったら。絶望をもう一度。素晴らしい絶望をもう一度っていうことね。これ勝てんのかな、これスキル発動したら。これ勝てるか、スキル発動粉砕バトル死ねー、クソゴミカスモンスターが。なんだこれ、なんだこの、なんだこのジェ、分断とかやめろ、分断とかされたら切れるぞ俺。いや、あ、そうか、戦闘破壊あ無効にするなんていう効果持ってるのね。なるほど、知らんかったわ、ちょっと勝てなかったわ、ごめん、すまん、勝てんかった、これはいいえ。ただお前にはもう一回絶望を味わってもらおう。攻撃表示 OK？ 攻撃表示 OK？ で、ちなみにもう今、エニシも来ませんから。エニシのも来ません。これは、いや、いいか、別に。する必要性ねえな、別に。殺されるだけだし。どうせ殺されるだけだし、別に何でできても勝てるし、多分だけど。ミストウォームとかも効かないし。これはですね、スルーですね。で、支援出てきても多分突破できないと思うんですよこの盤面え、これこの盤面強すぎない、ちょやばいんだけど、ガチでこれ積んでるってやつなのでは。ルカさん大丈夫ですか、そのなんかピョンって出た前髪ぶったげってあげましょうか。なんか雑にハサミかなんかでそのちょっと出たその前髪をぶったげて差し上げましょうか。私は邪魔そうですから、邪魔だから縛ってんでしょ、ぶった切ってやるよ。アリマレス、なるほど。アリマレス、なんだこれ。アリマレス、アリマレス出してなんか、コンセントみたいな。クソみたいな、コンセント入んねえか。もう、6分中に。え、これ大丈夫？そんな音して。え？どういうこと？どういうこと？どういうこと？で、一族の結集発動！俺は、金字族モンスターを指定し、墓地の地底の荒くねえよ！蘇れ！そして、このモンスターは、攻撃する場合、アンティークギアゴーレムと化す！ドロー！しゃ、おら！バトル！使えるもんなら使ってみろよ、魔法トラップカードをよ！クソザコ6部衆がおととい来やがれ。対戦ありがとうございました。さあ、お相手の方、闇雪選手よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。まずは封印の黄金石の効果発動。封印の黄金石の効果によって、ゲームより、このゲームから、このなんか最強の、レゾナンスインセクトとかいうモンスターをゲームから除外し、超新中の効果デッキよりインフェルニティビートルを墓地に送っていく、そして勇気のレゾナンスインセクト攻撃表示勇気の攻撃表示草、これはちなみに一族の結集を打つためです勇気すぎん、これ勇気すぎ、なるほど、はいはいはい、さあ怖いでしょうね、これ意味わかんないでしょうね、意味わかんないでしょうね。なんか環境デッキを相手にこういうデッキ使ってるときなんかすごい口が悪くなるんですよ俺。ちょ、これターンしよう、マジっすか、マジっすか、ロックンローなんですけど、それマジっすか、ロックンローなんだけど、え、これいける、これじゃあ蘇生していい、え、お前それパクるよ、それそのモンスター、なんか俺いただいちゃうよ、大丈夫かな、清掃 OK、
え、これ勝ちじゃないこれえ、これも勝った説。レベル2、インフェルディビテロレベル4、レゾナンスインセクトにチューニング。闇と闇重なりしとき、冥府の扉は開かれる。光なき世界へ、ダークシンクロイデオ、地底のアラクレ。そして地底のレゾナンスインセクトの効果発動。こいつを手札に加えておきつつ、そして地底のアラクネの効果発動。相手のフィード上のモンスター一体をパクって装備していく。マイネームジャイアン。そして俺はゲームよりこのモンスターたちを2体除外し、現れよデビルドーザーだ。強心治癒の効果、ゲームから除外された場合デッキより昆虫族モンスター一体を墓地に送っていく。スッ、よーし、スキル発動だ。粉砕だ。バトル、まずは一発魔法トラップ使えないよ。大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。いっけー、なんだそのカード。波紋バカが禁じちゃった清掃の効果発動。このカードを発動したモンスターはこれ以外の魔法トラップカードの効果を受けない。くたばれー、くたばれ、クソザコモンスターの方が。大戦ありがとうございました。さあ、お相手の方、大地美沢選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。やっぱね、これね、ドラゴンフライっていう、この先生がですね、意外と耐久力あるんで、まあ、戦闘だけですけど、結構耐久力あるんで、まあ、そこそこ安心感は、まあ、一応こいつ来てればあるんですけどね。レッドリゾネーター。あ、遠征や。え、これさ、噂のさ、なんか俺さ、いや俺あんま詳しくないんだけど、遠征でもレッドテンレイっていうのがめっちゃ強いんじゃなかったっけ、確か方針で。なんかこれあれだよね、デッキから、自分はレベル6以上のモンスター特殊ができないが、レベル3以下のモンスター特殊ができると。デッキから、いや強い、これなんか大座らしくみたいな。陽光、オッケー、陽光があるんだっけ。なんかあれか、なんか演武を送ると破壊か、なるほど、演武を送ると破壊はははは、なるほど。立遠征統計、オッケーで統計言うし、やべえ、ちょっとマジで何が起こってるか分かんないちょっと待って、何が起こってるか分かんない。あ、やばい、陽光、陽光はカード破壊していく。あ、なるほどね、強えな、おい強えよ、強えって。点数で召喚権が増える、遠征の召喚権が増える。で、勇士は何、これ、勇士は何、統計、ちょ、何が起きてんだよ、何が起きてんだよ、説明しようやばい、やばいって、なんかやばいこと起きてるって、これ何があんだか分かんない。勇士は、あー、勇士はもう3回ね、やつ強く、え、待って、え、待ってちょっと待って。勇士は何これ、あ、戦闘ダメージ与えると演武セットか、なるほど。え、マジでやばすぎ、ガチで、何がなんだか分からない。